だ一台もガレージから出てくる様子はありません。まあ、これはもう GT500 の場合はですね、いつものことと言っていいと思いますけれども、まあ、タイヤ、明日の決勝のレースでスタートタイヤで用いられるタイヤが予選のこの Q1 を走ったタイヤになるのか、それとも Q2 を走ったタイヤになるのか、どちらかになるんですけれども、明日のスタートから決勝レース長い距離を走らなければいけないので、まあ、その決勝レースのことを想定したタイヤで各チーム予選を挑んでくるわけですね。ですから、まあ、予選でですね、タイムを出すためだけに、特別に、まあ、グリップのいい柔らかいタイヤですとかね、そういったものをつけているということはできませんが、まあ、決勝レースでも長い距離を走らなければいけませんので、まあ、できるだけ走行距離は短くしておきたい。でもうタイムはやっぱりタイヤのグリップが一番いい新品を下ろしたてから、まあ、計測の1周目なのか2周目なのか、そういったところのですね、本当にピンポイントでもう周回数ギリギリの少ないところで、一発でタイムを決めて最速タイムを出しておきたいという思いから、まあ、長い間こうずるずるとですね、だらだらとコースを周回するという時間は GT500 の場合は300以上にありません。さあ、そのですね、本当にピンポイント、このピンポイントを決めるためにですね、今この集中をしながら、各チームがですね、これからの走行に備えてガレージで今時間を過ごしているということになります。まあ、この今オートポリスの距離4674メートルの距離からするとどうでしょう。まあ、早いところだと10分切ったところから動き出す車両はあるかも分かりませんが、明日へ向けてのタイヤ そのチョイスというのもこの予選でですね、早めに出てくるか、それともギリギリのわずかの時間で出てくるかによってはですね、タイヤのいわゆる明日の決勝を想定しているタイヤというのはちょっとこう見えてきますよね。まあ、いろいろとそのいわゆる対摩耗性の高いタイヤにするのか、それとも摩耗性よりもラップタイムの方を重視するようなタイヤにするのか、そういったのもですね、この温め具合とかですね、ウォーミングアップに使う時間をたっぷり取らなきゃいけないというのは対摩耗性重視のタイヤがある場合が多い。そういったことも考えると、この今出るタイミングというのでチョイスしているタイヤというのも、いろいろとですね、見えてくる部分、想像できる部分というのはあります。さあ、目をつぶって、そして、コンセントレーションを高めている、ちょうど中島和樹選手の映像が今映っています。今23.28、そしてワールドタイトルを獲得した中島和樹、スーパー GT 残り3戦、まずは Q1 担当、この後 Q2 担当は関口雄飛ということで、関口に託すことになります。さあ、そしてマシンの後方でそのマシンの姿を見つめている山本直樹選手が見つめる先にはジェンソン・バトンがドライブする NSX。 さあ、残り時間がまもなく10分になります。そろそろ摩耗性を考えたタイヤをチョイスしている、決勝タイヤをチョイスしているチームはゆっくりと温め始めるには出てくるような時間かも分かりません。さあ、10分切りましたよ。動き出すピットはあるでしょうか。まだないかな。GT500、本当にピンポイントでタイヤ戦争で作ってくるタイヤというのは、グリップ、そしてこのやっぱりですね、できるだけ決勝レースにタイヤを温存しておきたいので、短いショートランで、この予選を終わっておきたい。そんなこともありまして、ギリギリまで出てきません。残り6分ぐらいまでの間には出てくると思います。さあ、午前中のテスト走行でトップタイムだったのはカーナンバーが17、京浜 NSXGT でしたね。最終的にはベルトランバケットが1分34秒の211をマークして、朝のフリー走行公式練習ではトップタイムをマークしていました17号車。さあ、次々とガレージを出し始めましたか、各チーム。残り時間は今8分30秒になる、なろうとしています。7分ぐらいですかね。今日は路面コンディションはあまり良くないと口にするドライバーが多かったですね。
朝のフリー走行が行われていて、そしてどんどんと各マシンが周回するごとにですね、決勝レースと見間違えてしまうほど、まあ、コースのですね、走行ラインの外側には特にですね、コーナリングの G フォース、コーナリングの G が高いようなところはですね、ものすごい量のゴムのカス、ゴムのですね、削りカスのようなものが溜まっていったのはご覧になった方も多かったと思います。相当今日は朝から路面が滑りやすいというふうに言っていただいた多かったですね。滑りやすいというところから来る、まあ、タイヤのですね、スライド、そこからのタイヤカス削れていくということの、まあ、ゴムカスが溜まるという症状だったようです。さあ GT500 のマシンがようやく出始めますよ。残り時間が7分30秒に迫るところで、カーナンバー19番のウェッツスポーツアドバン LC500、 さらに後ろからは同じ LC500 なんですが、カーナンバー39番デンソーコメルコサード LC500 がコースインをしていきました。17号車はベルトラン・バゲット、そして39号車は中山雄一というこの2人がまずはコースに出ていきます。現在2台の車両がコースに出ます。さあ予想以上に天気が回復して日差しが戻ってきた感じにも見えますオートポリス。さあ続いて残り時間7分を切ったところで、カーナンバー23番のモチュール GTR、 1番のレイブリック、24番のリアライズコーポレーション GTR、 そして ARTA8 号車もピットアウト。さらにカーナンバー16番、まあ、正面から見るとですね、くまモンにしか見えてこないという顔の、カーナンバー16番の NSX モチュール無限ですね。そして3号車のクラフトスポーツ、そして中2号車のカルソニックの G ともに GTR。 さあそしてカーナンバー64番のモジュールエプソン NSXそしてポイントリーダーのワコーズも出ました。ポイントリーダーのワコーズもピットを離れます。その後ろからカーナンバー36番の AU トムス NC500 が続いています。さあ時計のカウントダウンがどんどんと進んでいきます。残り6分を切りました。残り6分を切りました。日差しは強いですが、路面温度はほぼ適正なところまで上がって、まあ、そこまで上がりすぎることはないと思うんですね。さあトップ8、そこまでの入り出しはその先がありません。どちらに Q1 を任せて、どちらに Q2 を任せてっていうのが本当に悩んだところで、今シーズンなんですけれども、このシーズンの選手はロングコンタリスト、このドライバーはですね、結構ボールを頑張るという一歩を振り広げていて、実際にコールを出していますが、今回は松田千代選手で Q2 担当を任せましたよね。どういう意図があって、こういった、まあ、選手を出しWe'll be right back.
15番手には12番のカルソニックインパル GTR ということになりました。